ナトリガ、東坂ホールツアー、ナトリセカンドワン、マンライブ、劇場再演ファイナル公演を大盛況で終えた。公演は、オナトリ初の東坂ホールでのワンマンライブとなっており、2023年12月にリリースしたファーストアルバム、劇場を引っ提げ、2024年3月から4月に開催した自身初のワンマンライブ、ファーストワン、マンライブ、劇場の規模を拡大して、再演と銘打ち、パワーアップした公演。ファーストワン、マンライブ、劇場を経て、様々な楽曲提供やコラボ、矢の主題歌のリリースなど、自身の幅を広げ、進化して帰ってくるという意味を込めて、再演と名付けられた。公演前半、ファーストアルバム、劇場に収録されている、金木星から幕開けとなり、その後3曲続けて、同アルバム曲を披露し、新曲、ドレッシングルーム、イート、そして未配信曲の、キャサリン、その他、アルバム曲を数曲パフォーマンス。後半では、ツアー及びアルバムのタイトルにもなっている、劇場からスタートし、ストリーミング1億回再生を超えた、フライデーナイト、代表曲である、オーバードーズと続き、VTuber の、コボカナエルへ、楽曲提供した、ヘルプを、セルフカバー。その後、新曲、In My Head や、絶対0度のパフォーマンスで盛り上がり、糸電話で編が終了。サプライズアンコールで、夜の葉、アルバム、劇場収録曲を披露し、計21曲をパフォーマンスし、ライブは終演。また、終盤の MC で自身初の非武道館、ワンマンライブな、トリワン、マンライブアット非武道館2026を開催することを発表。自身最大規模となるワンマンライブが発表され、ファンからの拍手と声援で会場が包まれた。初日の公演で、ZEPP ツアー2025を発表し話題となっていたが、さらに非武道館公演が発表され、今後のナトリの活躍に期待だ。なお各公演の券売は、非10月19日20時より、先行受付が開始となっている。詳細は、オフィシャルサイトにて、ライブ写真玉井慎吾な、トリコメントセカンドワン、マンライブ、劇場再演を終えたと同時に、ナトリとしての第一章が終わった気がします。これから表現していきたいものは、第一章で拾いきれなかった、より大きく、より素晴らしいものです。この度、決定した武道館公演では、その表現の先を見せることを約束します。ぜひ、遊びに来てください。ナトリセカンドワン、マンライブ、劇場再演10/19セットリスト01、金木星02、スリープウォーク03、食卓04、猿芝居05、ドレッシングルーム新曲06、イート新曲07、キャサリン08、ラブソング09、ターミナル10、聖者たち11、劇場12、フライデーナイト13、オーバードーズ14、ヘルプ、セルフカバー15、メロドラマ16、インマイヘッド新曲17、絶対0度18、エウレカ19、カルト20、糸電話案、夜の花、トリワン、マンライブアット非武道館2026、2026年2月19日、木曜日日武道館、会場17時30分、開演18時30分会場、開演時間は変更となる場合がございます。お問い合わせ、ディスクガレージ問い合わせフォーム https://www.diskgarage.com/form/info ナトリ ZEPP ツアー2025 2025年5月9日金曜日愛知 ZEPP 名古屋2025年5月17日土曜日大阪 ZEPP 大阪ベイサイド2025年5月18日日曜日福岡 ZEPP 福岡2025年5月23日金曜日東京 ZEPP ダイバーシティ東京2025年6月1日日曜日北海道 ZEPP 札幌関連リンクナトリ TikTok ナトリチャンネルナトリ X ナトリインスタグラム